はい、北野です。今日はですね、ちょっと沖縄の百長蘭っていうねリゾートホテルにちょっと泊まっているんですけど、そこでちょっと夕焼けが綺麗だったんで動画撮ろうかなと思います。で、今日はですね、社長事業主が、いわゆる旅先であったりとか、旅行しながらでもしっかりと売れる仕組みをですねいかに作るのかって話をしていきます。で、この動画のね本筋としては、まあ、僕も結構旅行行っていくんですけども、年間35カ所ぐらいですね。実はこの1週間ぐらいもですね、大阪から博多に飛んで、博多からまあ大分県のまあ別府温泉のところにね、まあ、2泊をして、でそこから博多に戻って、で、まあ、ちょっと時間が空いたので、飛行機を取って翌日の朝一で沖縄に行ってですね、まあ、今日昼過ぎからね、海で泳い でここのね百長蘭っていうところでですね、まあ、露天風呂に浸かって日光浴をしてランチをしてお茶をして、で、まあ、3時間がっつり仕事して今これで動画を撮ったりとかねしてるんで、結構アクティブなね生き方をしてるんですけども、まあ、こういう形でですね、いわゆる実は社長とか事業主っていうのはずっと缶詰状態でオフィスでですね仕事をするっていうのは必ずしも正義ではなくて、僕自身はね昔もそういう時期あったんですけども、今の方がですね、いわゆるその旅先に出ている方がやっぱりアイデアもクリエイティビティアイデアがやっぱ湧きやすくもなるし、旅先でも結構ほとんど仕事って回ったりするんですよね。これできないっていう風にね最初みんな思いがちなんだけども、それ幻想で、旅先に出てもですねしっかりと集客ができる仕組みをやっぱ事前に作っておくっていうところ、ここさえしっかり押さえておけば、旅先に出ていたとしてもですね、集客だってと売り上げ落ちるってことはないし、実はオフィスで缶詰で1日10時間仕事するよりも旅先でですね、いろいろまあ観光もしながらですね、リラックスをしながら、そしてね、まあ、こういった動画とかそういう素材もね、いろいろ撮れたりもするので、仕事にもつながることもありますし、3時間とか4時間ね集中して仕事する方が結果的に仕事ってはかどったりするんですよね。で、これは本当にやっぱやってみないとわからないんですけども、まあ、ぜひね、僕みたいに結構旅行がやっぱ好きな方であったりとかですね、やっぱ自分の収入を上げるとか売り上げ上げるだけじゃなくて自分のね人生を充実させたいという方はですね、こういうワーケーションっていうんですかね、旅先でも仕事をするって働き方をすることによって、まあ、今日お伝えしたかったこの2つメリットがあるということです。まず1個目っていうのは、やっぱり旅先に出ることによってよりねいつもと違う刺激を受けることによってよりアイデアがクリエイティブになるし、頭の中回転がすぐ速くなります。で、2つ目のメリットとしては、やっぱり旅先でもですね、やっぱりオンラインで集客する仕組みを作っておけば、働く時間がですね2分の1、3分の1を減っていくのに、収入売上は2倍3倍と増えていくんですよ。今僕はやっぱそういう状態を作るようにしていて、だから今日沖縄に来てる間もですね、例えば LINE のね、お友達数とか毎日のようにリストっていうのがまあ50人、60人、70人断定して取れているように、僕はそういう仕組みを事前に作っているんですけども、まあもしね皆さんも本当にこういうワーケーションで自由な働き方を手に入れながらね、しっかりと売り上げであったりとかね、事業の収入って上げていきたい場合は、オンラインですよね、2021年以降それをどういうふうにして作っていくのか、それのためにやっぱ必要なやっぱ SNS であり、まあ、僕がいつも言っているようなそのオンラインでの仕組みかということになりますので、ぜひ今日のね動画を見ていただいて少しでもね気づきがあった方はですね、まあぜひちょっとね旅に出てみると、まあこれはね最初いつもオフィスで仕事している人っていうのはなかなかやっぱ旅に出ようって言っても、いや旅に出たら遊んだらいけないんじゃないか、収入落ちるんじゃないかってね不安になること多いと思います。まあ僕もそういう時期あったんですけど、でもそれをえいっと壊すことによってコンフォートゾーンが外れるんですよね。で、結果的に旅先でも意外と仕事は回りますし、売上もそんなに落ちないので、まあぜひね、こういう働き方非常に魅力的ですよね。やってみていただけたらすごい嬉しいなというふうに思い、今日はね動画撮らせていただきました。今日ね動画少しでも参考にやった方はいいねボタン、チャンネル登録もねぜひよろしくお願いいたします。